今回は東京都のハードオフ東村山店に行きます。この道路は東京都道129号東村山清瀬線です。右にハードオフが見えてきました。ここの駐車場に入ります。駐車場は普通車が23台、営業時間は10時半から19時半で年中無休になっています。ここは、ハードオフとホビーオフの複合店ですね。チェックインの方駐車場からしました。ハードオフの方はお客様のお越しをお待ちしておりますと。ホビーオフの方はミニカーというふうに書いてありました。ハードオフ巡りの方はこれで58店舗目です。店の方はここが入り口で、1階がハードオフで2階がホビーオフです。ここは1階のハードオフのカウンターです。ジャンクコーナーの一角にですね、ジャンクチェックコーナーがあります。ここのジャンクのコーナーにはですね、レトロ製品が結構あったのでご紹介します。かなり古そうなコロンビア製とだけわかるんですけど、真空管ラジオです。中波のみの1バンドですね。備考欄の方にはチェック時電源入り受信しましたというふうに書いてあります。価格の方は税抜き7000円です。こちらの方やはり真空管ラジオですが、東亜のものなんですね。備考欄の方を見ると、こちらはなんか電源ランプはつくんですけど、その他は未チェックということで受信はできないようですね。部品取りにどうぞというふうに書いてありました。先ほどのものより綺麗なので、まあ置物にもいいのかなというふうに思います。価格の方はジャンク品で、税抜き5000円です。こちらはレトロ扇風機ということでありましたね。三菱 DM30NJ という型番なんですね。この扇風機よく見るとですね、羽がプラスチック製なんですね。ちょっと欠けています。もっと古いやつですと鉄製なんですけど、結構プラスチック使ってるようなので、それほどですね古くはないですね。きちんと動くようです。置物にインテリアとしてというふうに書いてありましたね。価格の方は税抜き4000円です。真空管テレビですね。こういう足つきのもの、それからぐるぐる回すチューナーがついてるもの、なかなか最近見なくなりましたね。私もずいぶん久しぶりに見たような気がします。ビクターのものなんですね。型番等はよくわからなかったんですが、このテレビカラーのロゴがですねついていないので、おそらくモノクロのものだと思います。ちょっと電源入るかもわからないんですけど、インテリアにということで置いてありました。価格の方が税別1万5000円になっていました。こちらの売り場は PC と PC 周辺機器です。古い Android タブレット、このくらいの値段でですね数台置いてありました。これは富士通ドコモ F01D というものですね。Android の方のバージョンが 4.0.3 ということで、アイスクリームサンドイッチというコードネームの頃のものですね。この頃のものだと、もう今ですね Google Play で配布しているアプリはほとんど動かないというふうに考えていいんじゃないかなというふうに思います。価格の方は税抜き3000円です。こちらの方スマートフォンで iPhone ですね。2台紹介します。両方 au のものですね。一つが iPhone7、こちらの方は税抜き1万円となって
ております。その隣の iPhone6S は税抜きで7000円となっています。 iPhone は使ったことがないのでよくわからないんですが、このくらいの年代のものでもアプリと今のやつが使えるのかちょっと不明です。真ん中のデスクトップ PC ですね、デルボストロ 260S という機種です。ボストロというのはオフィス向けなんですが、スモールオフィスということになってますね。ラティチュードっていうのが、大規模オフィス向けということなんですが、あまり明確な区分はないらしいです。ボストロ 260S というので、スペックの方が OS が Windows 10 Pro 32bit、 CPU が Core i3 の2120、 3.3GHz のもの、メモリは 4GB、 ハードディスクは 500GB、 光学ドライブは DVD ドライブがついています。尾行にはゴム足欠品とあります。まあなんか代わりにつけとけば大丈夫ですよね。価格の方が税抜き7000円です。ソニーのノート PC ですね、 SVS131E1RN っていう型番なんですね。こちらの方 OS が Windows 10、ホームの 64bitCPU は Core i5 の 3230M 2.6GHz、 メモリが 4GB、 ハードディスクが 700GB、 DVD ドライブ搭載なんですね。ただし備考欄難ありということで、右側変形していますということと、全体的に傷が多いですというふうに書いてあります。変形ありということで価格が低くなってるんだと思うんですが、それでもですね、リユース品扱いということなので動作には問題がないのかなというふうに思います。税別で1万円となっていました。こちらはフォトプリンターですね。最大用紙サイズが A6 あるいははがきまでというものですね。HP のフォトスマート A538 というものです。こちらの方はインクジェットプリンターになりますね。インクが、カラー3色ということなんだそうです。ケーブルの方はですね、 USB ケーブルでつなぐということで、 Wi-Fi や LAN 等は使えないようです。価格の方が税抜きで2000円です。カメラ、レンズ、写真用品などです。こちらの方でやはりですね、レトロなカメラが結構あったので、それをご紹介します。こちらの方はレンジファインダーカメラ、ロイヤル35というものです。ロイヤルカメラというところが1955年に、発売したですねカメラなんですね。このカメラ、シャッターの方がレンズシャッターになっているそうです。レンズ交換式になっているんですが、結局交換レンズは発売されなかったというものなんですね。レンズは、富田光学工業というところのものだそうです。備考欄には速度機能、セルフ機能しましたとあります。価格の方ジャンク品なんですが、税抜き2万円です。こちらはベスト半裁判という 3×4 フォーマットのフィルムを使う、カメラなんですね。東亜工機、高橋工学っていうところのようです。ゲルト D3 ですね。フィルムの方が、ロール式のですね127番を使います。レンズは振動式になっているそうです。名前はドイツ製のカメラのような名前ですが、戦前の1938年から戦後の1950年まで高橋工学という国産の、
カメラメーカーがですね、振動式レンズを持つレンズシャッター機ということで作っていたそうです。備考欄の方にはシャッター切れました、速度調整反応ありましたとあります。レンズシャッター機はやはり壊れにくいんでしょうかね。価格の方は、税抜きで9000円になっていました。 8mm 撮影機ですね。ベル&ハウエル605というものなんですね。大変小さいんですがね、8mm フィルムを入れて、ゼンマイで駆動するというタイプのものなんですが、レンズがついてないんですね。備考欄にレンズをお持ちの方お試しくださいとありました。ベル&ハウエルはアメリカの、メーカーで、アマチュア映画用のカメラ等を作っていたようです。価格の方は、税抜きで3000円になっていました。中盤蛇腹カメラ、西田光学工業ウエスター6というものなんですね。フィルムは66用のロールフィルムを使うようです。昭和50年代半ばに発売されたらしいですね。連動距離計がついていたようです。価格は比較的ですね、出た当初は安価なカメラらしいです。こちらの方、税抜きで3000円になっていました。このカメラはカメラの歴史などが書いてある本には必ず出てくると言って良いほどのものなんだそうです。どうも最初の一眼レフカメラらしいですね。イハゲエクザクタ、バーレックス 2A というものです。操作方法がですね、非常に分かりにくい構造になっているということです。こちらの方、動作未確認現状販売ということですね。シャッターが切れるかどうかも分かりません。価格の方は税抜きで5000円になっていました。この店舗は売り場が広く品数も豊富でした。一度行ってみるといいと思います。次回また別のハードオフに行ってみます。